はい、おはようございます。今日は4月の19日。なんとね、かずきが初めて学校に、行く日です。2時間ばかり学校の方でみんなの、顔合わせ、お友達の顔合わせをするということで、2時間ほど学校に初めて行きます。今まではね、オンラインでやってたんですけど、今日初めて行きます。どんなことになるかわかりませんが、今ね、お嫁ちゃんとかずきが着替え中でね、こんな感じです。ね、大きいかなと思う。おい、かずき、サンナ。はい。大きいかなと思ったんですけど、なかなかちょっと小さい。いかバック、サンナ。間違ったわ。はい。ピッカピッカの1年生。かずき、サビ、ティーチャー。Good morning, かずき。Good morning. Good morning, mother. Good morning, classmate. はい。Very good. hindi na nahihiya na. それでは、レッツゴー。はい。行ってきますのことで。それでは、行きましょう。ゴーゴー。で、今日は、お嫁ちゃんもちょっと朝忙しいので、僕と、いつもの見て、一緒に。で、現在7時40分なんですけど、8時前に学校に行くということで、ここからね、5分10分ぐらいのことなんで、なんとか間に合いそうです。はい。Good. Last time let's go to Calvin. Morning, teacher. Morning. But I read it started. Somebody's shoes on. その間違った赤で問題なくコピーコンテンツとしてはコピーコンテンツってどうやって認識されるの？アップロードを止められたらこっちじゃないですね。サンナ来ると、そこらしいですね。まさか。さっき。これがたずきの同級生。そして、たずきの担当になる先生が多分緑のTシャツを着ている、その方だと思います。
私はなんか恥ずかしいみたい。順番に、手を洗いに行ってます。OK。ここからはこれ形の世界。In social distancing kami. Ay, wala ako Christmas. Makaita ako sa kalanjit dito. Don't go. Sorry. Oh, wait lang, wait. Oh, dyan na lang, May. Oh, last na dyan. Huwag mo nang papasok sa lakdo. So. Okay lang naman. Doon. Wait lang.メキメキしてる歌舞伎です。これは慣れるので大変。この中に部屋があるの。幼稚園だね。学校いうか幼稚園。と思います。これがね、フィリピンの学校です。学校の先生たち、職員室ってことかな。
大学の後輩に連絡して、放課後デーのこととか、聞きよったら、はい。放課後デーを今設置しまくられるらしいね。あ、そうなんですね。そしてこの学校でなんか意識して分かってる人が、めちゃめちゃ話が分かるやつだったけど、教室がしまくりですよ。なんかちょっと微妙な田舎とか行けば、一人勝ちできますけど、わけが分かっとったね、話。今までは、なんか、これどこ行ってたかな、土佐市とか、教室になんか、そういうぐらいの感じの、とこ行ったら一人勝ちです。ああ、ちょっと田舎に行けなかったと。うん。誰かなんかこっち、料理水ジャンルでいいボタン教えてくれてるの。違います。誰？大丈夫だ。この大きな木がマンゴーの木。やっぱだからもうマーケティング戦略ですよ。やっぱ穴をついていかんといかんいうことですよ。あと追いつかれる可能性もあることですね。そう。プラスアルファ。だからそう考えたら、まあ私はね、ここで B 型作業所が良さそうな気がするけどね。なんか調べたら、なんか作業単価が高かったら、評価が高くなるんですね。なんか普通やったら、時給200円ぐらいなんで、なんか内職みたいな。なんか、袋に何々を詰めるとか、だからまあ、その、なんていうか、IT 系でさ、だから精神の人とかってさ、作業自体は問題なくできたら、ある程度、休みながら、例えば月間で3万円とか上げれる作業方針で出したら、多分めっちゃ高いなんで報酬を請求できるわけです。まあ、食事なんで絶対提供した方がいい。絶対提供せないから、もう簡単なやつでもいいけど、とにかくなんていうか、食事を作って。それで加算が取れる。食事で誘うっていうのがあるらしい。まあ、安く昼ご飯も食べれるし、まあ、おいでよみたいな。だけど、プリファーが言いよったやつだと在宅に関係ないもんね、実際は。そうですね。
なんか結構、考えられんぐらいの売り上げ想定をしてなかった。まあ、万人になれば、あれですなんか月賞500万ぐらいだったからね。はい、そんなにいくかなと思ったけど。シミュレーションでは。シミュレーション上で。いや、でも、はよ、あれじゃない、はよ、いろいろ聞いてかんと。N さんや。N さん。いちいちソーシャルメディアになんかギャンギャン投稿して筋トレライブ。なんとなく。でも、とりあえず発信しとったらいいかなと思って。どうですか？可能性は上がるかな。とりあえずでも発信。筋トレライブであろうと。10日 OK っていうのはまだちょっと返信してないけど、はい。ちょっと忘れたら返信してないけど。今日、ミーティングの時に返信する。はい。向こうに。
父と高橋さんの息子とかね、和樹君はフィリピン人らしく、めっちゃ太っちゅう。何者ですか？フィリピンに移住したよ。これ和樹君。ああ。めっちゃ太っちゅうの。日本人がフィリピンの学校に行ってるんですか？いや、もう和樹君はフィリピン人や。フィリピン人ですか？うん。ハーフやけどもうフィリピン人や。はい、和樹の初日、幼稚園、終わりまして、今から帰ります。幼稚園初日らしい、家族。誰かお姉ちゃんが手つないでくれる。朝やな。な。何でや？で何や？どうもみんな。急に戻したから。キッティと高橋さんはタガログ語を喋るよね。長いんですね。本格移住はこのパンデミックが明けてね、規制が明けてからぐらい。あ、じゃあもう最近ですね。最近けどだいぶあれじゃない。前から言ってたんじゃないかな。そんなにすぐは喋れるようにならない。奥様はおいめちゃブスだなとかってでもいいでも確かに奥様はいわゆる中年のおばさんでそうなんですね。美人ではない太ったおばさんって感じ30個。
高いね。はい、最初の再開、マニュアルから失礼します。アナミさんです。はい、このね、アナミさんの動画に、2回ほど出演していただいているので、ご存知の方もしかしたらいらっしゃると思うんですけども、もともと You Did It ザンバンが Yes. オリジナル。 Originally from Zamboanga. ザンバンに住んでるとっても真面目なね、普通のフィリピン人女性ということで、どんな暮らしをしているのかっていうのを、いろいろとね、インタビューに答えてみたいというビデオを2本ほど撮らせてもらっているんですけども、今日なぜか、彼女ね、ザンバンで働いてくれる彼女ね、今何でいるの？ Honestly, I applied for work. As overseas いや、けど、本当、フィリピンの人、動き早かったよね。もう、フィリピンってさ、全然仕事ができんってことでさ、パンデミック中にさ、イスラエルに家政婦として行ったことがあったもんね。でもフィリピンでの仕事は学校の先生やね。なんかって感じやろ。なんかそういう感じらしい。うん。Why I decided学校の方が給料が安いみたいな。And then after that, one goal I have is to renovate my house there. Yeah, we went there before. いいチャンネルで。ブロックであ、確かに。おはようございます。リフォームして、How do you renovate? Flooring, いいチャンネルでね。walling. もともとのカメラマンの方がセブ入りできてね、また。はい。 You know, I have my own room, right? I saw the big space. まあ、どこ行きたいって、カジノ行きたい。じゃあ、ペソに帰れないからね、言って、空港で聞いたら、3850。ああ、すげえ高いと思って、なんじゃこれやと思って。まあ、そういった家を作るのが彼女の夢だったんですよ、前からね。で、まあ、その夢に向かって彼女はザンバンのインフル会社で仕事をしていたんですけども、インフル会社で仕事してたんですけども、ついに今回、I want to ask you one thing. Filipino people love to stay in their hometown and take a week with their family. But actually, Filipino people go abroad. You know, most of the Filipinos, yeah, most of the Filipinos, they work abroad. They decided to work abroad for their family. Yeah, you know, their family. First thing on their
first thing is there. Not everything they usually go for it. Like what my mom did before. She 誰かが since 送ってく I れて was in elementary ナイスジム and they are elementary. Your mother went あ、 to 先生、おはよう go ございます。 when you were Yeah, in grade 5. When I was 勉強は普通に仕事ですか？あ、早く終わってるんですか？あ、すごいですね。 What did she say あんまり when you asked her about you go to abroad? Yeah, at first I was thinking on how will I start to tell her about my plan. I told her, I think at night during weekend, I told her, Mom, I have plan. I told her I applied for it. I have my passport Okay. yeah, I have my passport. You made a passport. You didn't say that to your mother. Yeah, I didn't tell her about it at first. Yeah, I processed already some papers. Oh, Yeah. you already did. And then after And that, then you after asked her. Yeah, I told her about it. At first, she just kept quiet. She just didn't say something about it. I think 10 minutes. 10 minutes. Yeah, she told me no. Yeah, she told me no. I asked her. And she said no because it's dangerous. Yeah. Yeah, Because your mother has experience to work abroad. Yeah. Where did she go? at first she go to wait. Yeah, to wait, and then after that, we had I think Yeah. the second one. Yeah, because before she told me that in she had her employer put her in jail. Yeah, that was when I was in grade school. And then, she said no. Yeah, she said no because it's dangerous. And then, And then the agents, first she knew already that there's a lot of scam. あるんだよね。その海外に行きたい人がいるじゃないですか。その人たちからお金を取って詐欺をするエージェンシーがフィリピンで問題になってるんですよ。 You can see that's of I'm not saying all of maybe some. You can see. After she said, then I got もうね considered. 忙しくてね、なんかどんな企画を次アップロードしようかね、 So, you can めっちゃ迷い What で did you do there in Brunei? For the meantime, 企画ですか、企画です、企画、企 for home, like domestic 画、 helper. よりみつチャン At ネル first, と yeah, at first. Although I ジャパニーズシューチャンネルでね、 like stories, なんか企画したと、 my work is 企画したと、 I always 企画運営者と撮影者と編集者がかなっちゅうき、ちょっと時間がかかるんです。 Stepping stone. Yeah, I was just being positively. Although 2 years for other people, but So, you already seen yeah, it's not like Where did you do it? 17000個設は動く。
Let's ask you. いや Renovation. Yes. What is your goal? My goal. The one thing is to renovate the house and then after that, and then I want to build 俺3つチャンネルに動画をちゃんとこれで上げてくれる another ので、 house. Mm. Another house for myself. サムネ、ちょっと Yeah, ね、 this is small house. サムネを忙しく作ってもらえるな。 I want to have it for my own. もういまいちの伸びを。 And then some kind of snail business. And then maybe I can put some kind of Okay. yeah, Small restaurant. Yeah, small event beside that. I love cooking. Yeah, I love it. That's one of it. Then after that, I will just manage it. I will then People. You work. yeah, I will be my own boss. That's what I think. そうだね。そうなんだよ。僕らが本当に会ったのってまだ2回しかなくて、1回目やったのはザンバームで、2016? In Thailand, yeah, in Thailand. あれで翌年に彼女がなんか、ちらっとフィリピンに行っちゃってマニアに来る用事があって、本当にね、喫茶店なんかで一瞬会ってる。Just 5 minutes. それっきり5年ぶりくらいで久しぶりにした。実は彼女の事務所っていうのはマニラじゃなくてリサールっていうちょっとかなり郊外の方にあって、僕のマガジンが適当にするの、私、リサールに来たと。何言ってんのって言ったら、そう、ブルネイに片目にリサールに来たのって言うんですよ。で、へーって言ってたら、今日になって急に、今私マニラにいるって言うんですよ。何やってんのって言ったら、メディカルチェック。Yeah, that's what I do now, right now. 健康診断のために、そう、マニラ。めっちゃ疲れてるんですけど、It's very So, I'm telling you, we go next week. Next week. Before and I will just focus on that. So that It's something like ironic. Filipino people really love their family, their hometowns. They love to stay in Philippines. yeah. Right? But lots of people, Filipino people, go abroad. It's ironic, but the choice. Money. See you maybe 2 years later. 2 years, yeah. After 2 See years, you. that is my husband. Yeah. 2 years later. 2年後に会いましょう。2年前だな。でね、こういうわけで、まあ、この通り、もうとってもいいですよ。僕、まあ、前に暮らしてるんですけど、15年ぐらい経って、まあ、ね、仲良くなって女の子の数がなって100人を超えます、はっきり言って、まあ、それについてはね、懺悔するしかないんですけども、100人以上付き合った女の子の経験に照らし合わせても、あれだけのいい子っていうのは、まあいないですよね。多分僕知ってる女の子の中でナンバーワンのピークだと思います。ね本当は、なんだったら行って古いマニアに連れてきちゃおうかななんてことを何回も思いました。でもね、やっぱ違うんですよね。彼女はそういうことをしていい相手じゃないって思っちゃう。ちょうどまで言ってみました。ね、
まあね、連れてこられたら大変ですけどね、すごいしますけどね、させていいんですよ。思うんですよ。だからちょっとね、しかも、彼女が夢があるって知ってるじゃないですか。ワンワンの話で、お母さんと一緒に夢があって暮らしながらね、いうことなんですよ。それで、まあ、それまでね、今からね、経験金が日本でことだったら、ああいう田舎のみんなの、どうやって見るか、どんなか分かるじゃないですか。それでも、まあ、表でまで、なんか具体がぐらぐら僕言ってますけども、しかもね、その昔、僕らが知り合った頃、6年前ですか、彼女ね、まあ、今も可愛いなんですけども、可愛い、とても可愛いですけども、当時ね、非常に細くて、僕のファンに本当でした。アイドルの美少女ですから。まあ、それでも思いとどまったんで、自分の心境をぐらいと話して、今日はお伝えしたいと思いますけど、まあ、これについてはね、メディアの人にやって彼女を見てほしいっていうのは、本当にね、まあ、その人の心境で彼女を見てほしいと思います。頑張って、どのようにしていただいていいのかな。67歳だからね、まあ、僕の演技してどの方なんてありえないことないわけでも、まあ、やっぱり彼女に自分の力でね、いろんな夢を叶えてほしいですね。自分の自身のボスになりたいって言ってたじゃないですか。そんなことも将来的には彼女が叶えて、現実にして、頑張って、ね、幸せになってほしいと思います。そんな複雑な心境をビジョンだと語るのは、今日はマコティの自分の僕から失礼したいと思います。じゃあ、バイバイ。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 サブスクライブ。サブスクライブ。サブスクライブ。このチャンネルでは自分でやるといい。より積極的な選択肢で海外への移住とか、海外で就職するなんていうことをテーマに話しています。海外での就職とか、海外への移住に関する情報を分かりやすく概要欄にまとめておきますので、後で見てみてください。だからね、このチャンネルの新しい動画を定期的に見ていこうという方は、こっち登録していただいて、ベルもタップしていただくと、通知が届きますので、そちらの方もよろしくお願いします。それからツイッターの方でも仕事とか日常生活に発信してますので、そちらの方もよろしくお願いします。ただ今日はこんな感じで何かコメント喜びです。ということで、突然ですが、大切なものが壊れました。やばいです。ということで、久しぶりに私はやばいです。夢にオーラを自分が出しているさて、季節の今度、そうです。行ってきますと。なんと今さ、オーラに続いて、フィリピン系が開く、ちっちゃいやばいの発信して発信していますが、発信すると気がついてくる。そして、その日のように、今は黒歴史になっている数ヶ月前まで定期的にしていたライブ配信の様子になります。ちなみに、この時としゃぶしゃぶ餅を初体験です。しゃぶしゃぶして、そこに見た。どうか、どうやら美味しかったみたいですね。ちなみに現在はライブ配信、相棒のジジチャンネルの方で気が向いたら開催しております。気になる方は今ちょっと見てください。そうです。ということで、We are going to try the new Luigi Villain. ちょっとに嫌がらせしてます。ヘーゼルナッツのダークチョコ、私も初体験ですが、行ってきます。
これは上品うまいですが、小学生のことにはまだ早かったようです。ダークチョコ、うまさ。そして次の日。この日は珍しく、娘の方が一番最後に食べて、そして、衝撃的この日の朝食、普段の朝食の方は食べておりませんでしたが、外が来るようになって、軽く私の方も食べる習慣になってきました。チョコペースト爆弾、まさか。地球上昇。青汁の方が切れてしまったので、最近はこのいただき物の錠剤でビタミン不足を補っております。ヨテラで血糖値を上げて、錠剤のビタミンで体調を整える。浄化してですよ。はい、と思います。その日の朝食後、ついにこの日がやってまいりました。日本からのいただき物の豆腐の素で豆腐を作ってみることに。中にはどうやら粉が2種類です。果たしてズボラで適当な亭主でも無事に作ることはできるのでしょうか。ここでとうとうの試客のいい音です。どうやら同じで混ぜて、それで大事というか、最後は混ぜて、ぐつぐつうまく化してきたら、あとは粉を入れて終わりとのことなので、本当に豆腐ができたでしょうか。あとは容器に入れたら冷まして出来上がりとのこと。いいじゃん、いいじゃん、いいじゃん。アルミホイルで蓋をしてまた会いましょう。と、ここでちょっとしたく。我が家の朝はいつもこんな感じで、ビールさんの子供たちがわちゃわちゃしております。まだ朝の9時過ぎなんですけど、チョコレート食べちゃってますね。朝から行列。ということで、その日の昼時、この日の昼食は、我が家の鉄板ランチ、イワシの缶詰にやってほしいと、それに加えて、今回はこちらのチーズかまぼこを相棒とジョットの方が初体験。見た目は魚肉ソーセージみたいですが、マヨネーズみたいな味で。フィリピンでは食べることのない未知の味だったようです。娘さんはどん兵衛カレー味です。相棒もいっちゃうみたいですが、食べたことのない味で、2人とも不思議な顔をしておりましたが、これは魚肉ソーセージにチーズが加わって、ほのかにマヨネーズの風味、スパイスも効いており、ご飯が進むくビール。特に何事もない、ただただ穏やかなフィリピン中の日常が楽しくゆっくりと過ぎていきます。そして、さらなるコンテンツをお分かりいただけたら、後でどういうことパソコン開けたら、モニターが消えちゃいます。どういうこと？いや、ちょっと待って、どういうこと見てみて、原因を調べやっぱりあれなんかね、この人とかもとりあえず、どうしても匿名でやりたくてしょうがない。そうでしょうね。顔は一切隠しがあって。しかも、半分開けたら、モニターが落ちる。どういう心理なのかな。素性を晒したくない。ね、通常話したくないのに発信しようね。これは一体っていうのか。これ、売りた夫婦。売りた人種が出てきちゃうまた。江戸チャンネルに。あ、ウィネチャンネルですか？ウィネチャンネルってフィリピンの？いや、じゃなくて江戸じゃない方の。過激系動画。ああ、なんか、つながりがあるんでしょうね。
はい、こんにちは。視聴者さんから、数日前に、俺のツイッターの方に、DM いただいて、その内容が、YouTuber のエド、エドっていうじゃん。ちょっと無茶な企画っていうか、体張ったり、ダークサイドな感じのYouTuber の、エド君が、何でも反射に、追い込みかけられてて、だいぶ穏やかじゃない状況なんだ。その時は何も詳しいこと分からなくて、とにかく反射に、詰められてるのか追い込まれてるのか分かんないけど、ニッチもサッチもない状況になってるんで、ウルダさんもしよければ助けてください。みたいな、多分、エド君のファンなのかな。すごい、エド君のファンが心配して、で、ウルダさんなら、そういうの、詳しい、そう思ってきたと思うんで、ね、自分からトラブルを拾いに行くタイプっていうのはなんとなく知ってたんで、自分が悪いだろうぐらいの感じで、そんなことやってるから見たいになるんだよぐらいの感じで、エロの動画見たんで、そもそも、エロ君は、会ったこともないし、今までコラボもしたことないんだけど、以前ね、俺の動画に出てくれた、オミ TV という人たちがいるんだけど、同じような、そういう系の YouTuber が来たのかな。そのオミが、エドさんと、YouTube 活動してたんですけど、話し合いでしたがってまして、多分そのエドさんから連絡来てるなっていうのを聞いてた。で、面白そうだなと思って、連絡待ってたんですけど、でも、エドの動画っていうのを見たときに、それをやるだけで、1名っていうのは全く動画してなかった。トラブルが起きちゃったから、連絡できなかったというふうに察したりで、要するに、闇風俗みたいなところにエドが潜入して、隠しカメラを持って、闇風俗みたいなところに潜入したら、それがカメラをバレて、結局不良が出てきて、不良か半グレが出てきて、やばいことになっているということなんだけど、闇風俗って言っても、もともと風俗で本番行為がダメなんだけど、客が結局それを業者本番行為した本番をさせて、店代が高すぎて、客は結局下げるんですから、そうすると、お店の流れで本番まで、しちゃう。要するに、誰も見てないし、店にもバレないように、2人だけの世界になっちゃうからっていうか、その中で、本番をさせちゃう。本番をしちゃう。で、客はバカだから、やっちゃったぐらいの監督なんだけど、実はその後にキスも出すみたいに、店のケツじゃないね、半グレっていうか、ケツじゃないだろう。で、脅かして、金をせしめるっていう、本当、キスも出すみたいな。お前何してくれてんだろう。で、お前 YouTuber じゃないかと。お前 YouTuber のエドだろうっつって。お前偉いことになったから、お前偉いことしてくれたから、つって、報道化されて、お金払えと。で、エドは多分、そんなの勘弁してくださいってなんだってやってたんだけど、家に来られたんだよね。家まで来て、で、違うところにガラかわしても、郵便物から、実家を食べて半グレの人が来たり、一緒に撮影手伝ってたカメラマンの皆さんもバレたのかな。なんつうの、一回しか見てないからさ、なんだけど、で、その家族だったり友人なんかを、エロじゃなくてエロの大切な人の周りにも手をかけるみたいな脅迫をしてきてるのかな。よくあるんだけど、それは、痛いの見るのも、バレたら痛いのに遭うのも分かってるのやったことだったから、いうのも悪いんだけど、ただ俺は、エロっていうのも悪いんだけど、でも、こっちには出ても、なんでこっちには出てくるの？
でも金を詰めれないんだったら、YouTube にやめて、もう表舞台のエドのそういう行動や権利を、全部奪うような合ってますか？ことをその判断合ってますよ。俺はそれを見て、なんでちょっと、タイムラグがある。かわいそうだなっていうのと、こっちが。そんなまともじゃない、女の子と本番させて、後からも何本番している女の子につって、金をせしめるような、やつら、どっちが悪いのかって言ったら、それは、その不良の方が悪いわけで、その違法風俗が悪いわけで、100-0で別にエドは守ってもらえると思うんだよね。ところがそこを行かないってことは、多分女の子との、性行為だったり、その後にハングルが出てくる過程で、1年も2年も責められたのが何にも言えなかったってことは、もうちょっとエドの自分が言われたら困ることだったり、警察沙汰にしたりするといろいろ面倒くさかったり、何かそういう事情があるのかもしれないし、もしくは、警察なんかに公務員が、もっと動かされて、そういうのがないかっていう、けど、そういったのがビビりすぎて、そういうふうに思っちゃったかもしれないけど、YouTube 拘束して、いろいろ、使わなくても、家まで使わない。YouTuber は家まで使わないとやってる人は新聞のやつだ。恥ずかしくないよ。いや、そんなやつらに、どこもそんなやつらに、ビビって、あれする必要ないよ。そんなもんどんどん動画に出していって、こんなことされた、こんなことされたって、実名さらしても、バンバン動画に出していったら手なんか出せないし、時代的にも、どんどんそうやって世論や世間を味方につける動画出していくのが一番の自分を守る手だし、けど、頭いい子だから分かるんですけど、そんな廃業のやつなんて、一人で何もできるのかな。3人、4人、5人って、無理か、アフリカで流れて動かしてたり、イランで、背景のやつ、バーモンとか、いろんな持ち出しとして、やってくるけど、一人で人類で戦えるのができないし、めちゃくちゃダセーよ。自分のそこでも何でもねえから、何でもない。で、これも本当はみたいなやつもあるし、言われたこともあるけど、そういう人が一度食べて辛いとか、泣くとか、思ったら一回も、あとそういう人が、あとそのハンドルの、そういう人間関係が、力関係があったんだ。そいつら、現場レベルのやつはなんか怖くもなんともないんだけど、ちょっとその、後ろのやつと俺が力関係で、先輩後輩とかあったから、それで本当、兵隊みたいなやつらに、アホみたいなやつらに、やられてやったりしてるけど、なんも思わない。お前らしてくれたな、つって。1年も2年も、俺の活動を止めてくれたな、つって。晒してやるで、バンバン動画上げていくのがいいからね。また奥さんが言うのに、その調子にそんなこと言って、真面目になってね、そんな発言したら痛いのかなとね、予定が心配して、言ってくる人いると思うけど、そんな心配しなくていいから。俺は初めからあんなやつが怖いと思ったことないし、別に自分が間違ってもらってあんなやつが屈することもないし、ただだから、エドが、そういったのが商売、つまり不良がやってるつもりを邪魔した。だから不良のルールで痛いのがっていうのは、それはそれで仕方ないこともあるので、だって分かってる、言葉はダメって分かって、
んだから、だけど俺が言いたいのは、ヤクザだとか語りは関係なし。そんな若者一人の人生だったり、活動までを、何だか法律を破って、苦労しの経験中が、そんな若者の、まあ、絵の若いのかおっさんだと知らないけど、まあ、見た目若い。そんな若者一人の人生だったり、夢だったり、そんなものまで奪う権利がないやろ、お前らに。なあ、繁華街の裏道で、周りの集団について、ネズミみたいな生き方してるお前らが、な、若者の人生、夢を取り上げたりする権利はないだろう。だから、それでも、そんなやつは屈することないよ。まあ、とにかく、ちょっと心配になったんで、まあ、いきなり DM とか感じると思ったから、俺も考えを伝えると思って、相談しました。何かあれば、まあ、5年ぐらいだったらできるかもしれないから、いつでもお願いしてください。けど、そうすると、また話してくれるから、まあ、俺はあんまりないんだけど、まあ、動画投稿されたりできると思っております。以上です。この晒し系動画も面白い。なんかみんな出してないんかなと。僕も晒し系動画撮ろうかな。こんなことになりましたみたいな。撮ったらどういう反応になるの？晒し系動画。何を探すんですか？あ、こんな裏切り者がいましたみたいな。そういう晒し系動画。皆さんもご注意ください。まあ、一つ、まあ、思うかな。あんまり面白くない。反応がないっていう。まあ、それがリアルなあれかなと思うけど、反応がない。そう、こちら、過激系江戸チャンネルの方が有名やけど、うるちゃんじゃないでしょ。取り上げてくれるっていう。有名じゃないもん同士で、ちょっと微妙な反応がないっていうね。なんかね、ちょっと後でお見せしますけど、すごいね、大きい、なんかパフェみたいなのがあって、それが有名なんですけど、まあ、僕らはね、ちょっとそれは今日は食べずに、普通に買ってみたいということで、そこまでもね、大きいらしいんで。ああ、めっちゃでかいな、とりあえず。楽しみね。ああ。本当にこんなにでかいんだ、こんな感じで。こんなでかいし、超でかいよ、みたいなね。700円、1500円ぐらい。ああ、これ本当にこの一つだよな。
で、これはこちらが頼むタイプです。これもでかい。こんなでかいの来るのかな ?400 ペソ。こんなんだ、合うのかないやー、さすがビリピン。はーい、ということで。すげえ。でかいね。マジでかいね。外にあるのとあんまり変わらんぜ、本当に。下がすごいかな。で、マンゴーですね、フルーツみたいな。子供が触りたくされたく。いや、これ結構でかい、普通に。動かない。じゃあ、俺がしてあげよう、これを。はい。はい。どうおいしい殺し系動画やるにしても有名ならね。有名なら見てもらえない。うまい。普通にうまい。これ、見たこれ。これ、400ペソで大丈夫400ペソで大丈夫なのかなね。うん。誰か登録してくれてる。うまい、超うまい。あ、チャンネル登録。うん。やっぱ、海外にいたら強いわ。ああ。これはボラカイの新しいスポットじゃないですか。そうね。これマネージャーで。伸びんかなと思ったけど、900人に挑戦した。やっぱこっちも海外ネタ上げていったら多分ちょっと増えていくと思う。めっちゃよかった。ちょっとずつ増える。今60だな。あ、そうですね。ジャパニーズみたいな。もう上げるもんがやっぱね、茨城。あれも動画に一応英語バージョンとそれを上げる。はい、意外と余裕で食べちゃいました。はい、かしこまりました。すごく美味しかったです。やっぱり間違いないですか。もうおかわりしたいくらい美味しかった。夜ご飯はそれだけでいいと思って。いやけど本当美味しかったね。また行きたいね。この人たちが6800サブスクライバー。またどらかに行ったら食べたいね。奥様フィリピン人。多分この旦那様は言葉があんまり発射じゃない。言ってた学べるチャンネルで言葉が日本語しか全然できないのにフィリピンで年下の女性をゲットする方法みたいなあれに近い。もうこの人の日本語がうますぎる。うますぎる。住んでたんでしょうね。住んでたみたいよ。
バブチンチャンネルにしよう。バブチンチャンネルはね、こればっかりだね。KTV とか、ウォーキングストリートのばっかり。でもそれでもそれなりにチャンネル登録者数を伸ばしていく。バンブーハイサシチャンネルとコラボしてめっちゃ増えた。登録者数。そういえばよ。送ったの見た？チャットワークで。ジョブメドレーたまにやっぱ来るね。あれが来てるって問い合わせが。けど、なんていうかよね。まあ、すげえ面白いけど、39歳、まあ、これちょっとまあ、どういうあれかわからないけど、39歳で情報系の仕事をしよって、ジョブメドレーから応募したら、そこに採用コストが結構かかるっていうのは、背景が考えたら分かりそうなもんやと思うけど、応募するやったらほんで直接電話して応募せえやって思うんだけど、ちょっとその辺の間が抜けてるのかなっていうふうに、やっぱ背景考えちゃうよね。実はね、4月30日、連休2日目の方ですね、それによって多少はね、そういうボールミックスの行かせていただいて、日本の観光客の方らしくしてもね、見ていらっしゃるかなという気がします。なんか、ただね、マラテンの街並みのあれの、意外と来るね、ジョブメドレーね。意外と来ますか。スカウトメールとか送ったら、結構これ来るかもしれない。だから採用費は20万とかかかるけど、まあ、すごい単純な計算だったら、100万使ったら5人ぐらい取れるかもしれない。でもまだ場所を探さない。スイートスポットの場所、集客がバリバリできる場所。そこがあったらもう言ったら人がおりゃいいって話だよ。結構いい感じで甘いしてくれる楽しめるんじゃないかなと思います。それではですね、まずボール3つの本来ガーデンの方からいってみましょう。バブチンチャンネルこんなんばっかし。それ僕の編集した動画見た？どのやつですか？よりむずチャンネル。チャンネルのどのやつですか？岡山からフィリピン、マニラに。それまだ見てない。いや、結構頑張ってやったからですよ。
なかなかの長尺動画でね、1時間ぐらいあるんだよ。ああ、いいまとめるのに時間かかってるんですよ。ちょっと国内で目立って、売り上げ上げれるようにせないかなと思って、ちょっと国内側の先に仕上げられた。ちょっとそっちを固めようと思って。頑張ってください。で、次にですね、この後お届けするのは、ラバンデーテンションというので、こちらもですね、世の中で限りが20人ぐらいなんですね。20人ぐらいのショーアップになります。ぜひですね、参考にしていただければ。ただね、テーブルについてお願いというのは、なるほど。それではね、ドラゴンゲートのこのショーアップに行ってみましょう。